書道をやって得られること5選。1、長時間集中することができるようになる。2、何も考えない時間を作ってリラックス。3、視野が広がり、価値観の幅も広がる。4、その時作った思いや感情に振り返ることができる。5、書道をしていると周りから賢い人と思われ好感度が上がる。実際そんなことはない。フォローして他の投稿も見てね。